俺は中山壮吾、28歳の独身男性だ。現在はとあるウェブメディアに所属し、ライターとして様々な記事を手掛けている。ちなみに弊社は設立10年目で、現在は俺を含め2人のライターが在籍している。今の会社の専属ライターとなって早いものでもうすぐ1年が経つ。それまでは大企業で働く傍ら、ライターとして活動していたが、1年前に思い切って会社を辞めて、現在のウェブメディアに就職した。今思えば、まさに人生のターニングポイントだったように思う。当時はそれがきっかけで、付き合っていた恋人にも振られてしまった。元彼女曰く、大企業の安定した生活を捨てて、夢を追うなんて信じられないとのことだった。結婚を考えていた恋人に振られてしまったこともあり、当時は自分の選択は間違っていたのではないかと振り返ることもあったのだが、今は胸を張ってこの決断は正しかったと言える。収入こそ大企業勤務時の半分ほどになったが、それ以上にライターが本業になり、やりがいある毎日を送れるようになった。入社1年目は勉強と修行を兼ねて名前を出さない業務委託の記事をメインに執筆していた。弊社のウェブメディアでもある一定の実力が認められた場合は、名前を出しての連載が認められたのだが、そこに達するまでは、まず実績作りが必要である。俺はありがたいことに、会社幹部のさつきさんのおかげで、着実に実績を積み上げられていた。中山くん、お疲れ様。旅行代理店からの依頼が来てるんだけど、お願いできるかしら。そう言ってさつきさんは、俺に旅行代理店の資料を手渡した。さつきさんに接近したとき、彼女から石鹸のほのかな香りが漂ってきたので、思わず、ドキドキさせられてしまう。鼻が敏感な俺としては、香水の匂いが苦手なので、さつきさんから発せられる自然な香りが好きだった。実は上司のさつきさんは、俺にとって憧れの存在だったのである。だからなおさら、彼女を前にすると、自然と張り切ってしまうのだ。もちろんです。早速執筆に取り掛かりますね。俺はさつきさんにそう言うと、すぐさまパソコンに向かい、記事を書き始めた。さつきかんなさんは、俺より3つ年上の31歳で弊社のスタートアップにも携わっている人物だった。話では弊社の女性社長が、さつきさんの大学の先輩だったらしい。社長は彼女のずば抜けたパソコンスキルを見込んで、ウェブメディア設立時に、さつきさんは幹部としてスカウトしたそうだ。社長の見込みは正しく、設立10年目にして注目の場となっていた。現在は大手企業からの依頼も定期的に舞い込んでくるし、これからもますます会社の発展が望めるだろう。転職したばかりの頃、恋人に振られて意気消沈する俺だったが、さつきさんに出会った途端、たちまち彼女の魅力に圧倒されてしまったのを今でもよく覚えている。さつきさんはモデル並みのスタイルを誇り、都会的で洗練された美女だったのである。小顔かつ陶器のように滑らかな白肌に黒髪のボブヘアがよく生えて、そこに華やかなメイクを施した彼女が、オフィスでもひときわ存在感を放っていた。彼女は非常に優秀な女性で、ネットに溢れる数多くの情報の中から、弊社に合った仕事を見つけ出し、どんどん契約を結んできてくれた。俺が業務委託の記事で一定の評価を得られるようになったのも、さつきさんが俺に合った仕事を割り振ってくれるからこそだろう。さつきさんの采配あってこそ、気持ちよく仕事を行えるのだ。俺を含めたライター全員が口を揃えて言っていた。ウェブメディアもさつきさんのセンスとパソコン好きのおかげで親しみやすいかつ魅力的なデザインが施されているので、こうして多くのファンを獲得できたのである。そういう面も含めて、俺はさつきさんのことを心から尊敬していたし、素晴らしい女性だと憧れずにはいられなかった。だが普通に考えて、会社幹部である彼女と平社員の俺が釣り合うわけがない。万が一気のある素振りでも見せようものなら、気まずくなって会社にいられなくなってしまうだろう。また、さつきさん自身、礼儀正しい態度を崩さない、淑女の鏡だったが、それと同時に常に隙のないことでも知られていた。実際に職場では、プライベートな話はほとんどしないし、たとえ飲み会があったとしても、お酒は一滴も飲まず、二次会には決して参加しないことで有名だった。噂によると数年前、さつきさんは職場の男性から付きまとい行為を受けたらしい。彼女が嫌がっているにもかかわらず、相手の男性は、
しつこくさつきさんに言い寄ったと言うから、呆れてしまう。その行動があまりにもエスカレートしたために、ついには会社としても見過ごせなくなり、結果的にその男性は解雇されてしまったそうだ。仕事的には優秀な人材だったため、この結果にはさつきさん自身責任を感じていたらしい。その事件があってからさつきさんは細心の注意を払った上で、男性社員と関わるようになったという。そんな彼女に強気のアプローチを言ったところで、多大なる迷惑をかけてしまうだろう。だからこそさつきさんに迫ることなく、あえて上司と部下の関係を維持したいと思っていた。決して手に入らない高嶺の花。でもそばにいられるだけで幸せだと己に言い聞かせていたのであったが、ある日を境に、俺とさつきさんの関係は大きく変化していく。ある日俺は急に社長に呼び出された。何事かと思いドキドキしながら社長室に向かうと、社長は満面の笑みで俺を出迎えてくれた。中山くん、あなたがうちの専属ライターとなって、もうすぐ1年が経つわね。着々と実力もアップしているし、よかったらこれを機に連載を持ってみない？私も幹部のさつきもあなたにすごく期待しているのよ。社長の言葉に俺は狂気乱舞した。ずっと名前を出して活動してみたいと思っていたが、ようやくそのチャンスが巡ってきたのである。俺は二つ返事で社長の誘いを OK し、早速さつきさんと二人で連載開始に向けて会議室で打ち合わせを行うこととなった。俺は彼女と対面するだけで緊張してしまうが、さつきさんは平常通り、冷静だった。中山くん、この度は連載開始おめでとう。あなたには私も非常に期待しているわ。ありがとうございます。ご期待に添えるよう精一杯頑張ります。それから俺たちはどのような形で連載を行っていくのかについて具体的に話し合った。結果的には俺が旅行好きということもあり、旅行記エッセイを週1本のペースで手掛けることとなった。そこで俺が学生時代から使用している翡翠春人というペンネームを用いたいと伝えると、急にさつきさんの態度が一変した。翡翠春人。あなたペンネームが翡翠春人なの？めったなことでは動じないさつきさんが、まさかこんなにびっくりするなんて、一体どうしたのだろう。普段のクールな彼女しか知らない俺は目を丸くした。表情にギャップを感じつつ、ゆっくりと口を開いた。はい、その名前で行こうと思いますが、何か問題がありましたかね？するとさつきさんは、ブンブン首を横に振った。いいえ、何も問題ないわ。ただ素敵な名前だなと思ったのよ。翡翠が宝石だし、春って水晶のことでしょ？とてもいいペンネームだと思うわ、中山くん。これからも記事を楽しみにしているわ。そう言うとさつきさんは、ニコニコと朗らかな笑みを浮かべ、弾むような足取りで会議室を後にした。いつもは社交辞令の笑みしか浮かばない、さつきさんがあんなに柔らかい笑顔を見せるなんて、思いもしなかった。まるで狐につままれたような心地で、オフィスに戻る俺だったが、さつきさんの様子に驚いているのが、他の社員も同様だった。あんなにご機嫌なさつきさんを見るのは初めてだ。と言って、同僚もびっくりしていた。普段のクールなさつきさんも素敵だけれど、やっぱりあんな風に笑顔を見られると、俺としてもすごく嬉しい。彼女のためにも頑張っていい記事を書こう。俺は強い誓いを立て、連載に全身全霊を傾けた。さつきさんの見立てが正しく、俺の連載記事は読者からも好評だった。また、さつきさん自身、記事をベタ褒めしてくれたので、俺はますます舞い上がってしまった。あなたの連載記事、読んでいるだけで、旅先の風景がありありと浮かんできて、実際に旅をしているような楽しい気持ちになれるわ。中山くんって、風景描写がとてもうまいのね。私、見直しちゃったわ。ありがとうございます。そんな風に言ってもらえて光栄です。今までも仕事について褒めてもらう機会はあったが、業務委託ではなく、オリジナルの作品を評価してもらえると、やはり喜びもひとしおだ。連載を持たせてもらえたなどと、同時にさつきさんとも親しく会話を交わせるようになり、前以上に楽しい毎日を送る俺だったが、だからといって彼女との仲が縮まったわけではない。あくまでさつきさんは仕事で俺を評価してくれているだけであって、俺がそこを勘違いして無理やり距離を縮めようものなら、彼女からドン引きされてしまうに違いない。ただでさえ少人数規模の会社なのだから、
俺も身の振り方を考える必要があるだろう。さつきさんへの憧れを募らせつつも、これ以上前に進めない歯がゆさに、板挟みとなる日々。そんな俺のもとに、ある転機が訪れる。急に母から見合いの話が持ち上がったのだ。何でも相手は、より2つ年下の女性だそうで、親戚が紹介してくれたらしい。その話を聞くと、条件反射で頭に、さつきさんの表情が浮かぶ俺だったが、別に彼女は恋人なわけでもない。俺としても発展が望めない相手を思うのはやめて、ここは潔く、新たな出会いを探した方がいいのかもしれない。とにかくこの件について、誰かに相談したいと思った。俺は気が置けない同僚に胸の内を打ち明けてみることにした。早速仕事帰りに居酒屋に誘い、そこで一杯交えながら、お見合いの話をすると、同僚も興味津々に耳を傾けてきた。確かにね。さつきさんって仕事命って感じで、異性関係には興味がなさそうだもんな。しかも会社の幹部だぞ。俺たちと立場が違うし、もしうまくいかなかったら、会社に居づらくなるぞ。お前の言う通り、思い切ってお見合いの話を受けてみるのもありかもしれない。テーブルを挟んで向かい合う形で、同僚の顔を見ながら相槌を打っていると、急に同僚の顔が真っ青になった。何事だろうと思って俺が背後を振り返ると、そこには今にも店を出て行こうとしているさつきさんの姿があった。会話が聞こえていたのか、どこか気まずそうにうつむき加減である彼女を見て、俺も頭がフリーズしてしまった。偶然居酒屋で遭遇した挙句、さつきさんへの思いの丈まで聞かれてしまうとは、なんて運が悪いんだろう。その後は俺も同僚も、いまいち酒が進まず、早めに解散しようとの流れになった。同僚はドンマイと言って慰めてくれたが、俺の気持ちは沈んだままだった。せっかく前より仲良くなれたと思ったのに、これから一体、職場でどんな顔をして、彼女と会えばいいのだろうか。だが結局、会社に行かないわけにもいかず、翌日俺は、重い足取りで会社に向かった。案の定、さつきさんもいつもと様子が異なり、まるで考え込むような表情で、会議室にやってきた。彼女も俺とどう接するべきか悩んでいるのだろう。だが打ち合わせをしないわけにもいかないし、どうしたものだろうと思考を巡らせていると、さつきさんが急にこう言い出す。中山くん、こんなこと言われて迷惑かもしれないけど、私、あなたにお見合いはしてほしくないわ。まさかさつきさんの口から、その言葉が出るとは、夢にも思っていなかった。予想外の展開に仰天する俺だったが、その後さらなる衝撃的事実を知ることとなる。中山くんは、高校の時からずっと特別な人なの。あなたのペンネームを聞いた瞬間、高校の時に私の作った物資を褒めてくれた男の子があなただっていうことに気がついたの。あのさつきが表紙の武士ですか？もちろん覚えています。さつきさんの話を聞いた途端、俺の頭に15年前の記憶がたちまち蘇ってきた。当時中学3年生だった俺は、志望校の文化祭を訪れ、憧れの文芸部の即売会に向かった。文芸部の武士は、とても高校生が作ったとは思えない、ハイクオリティな出来栄えで、茶色の表紙に黒で描かれたさつきの絵が美しく、純文学のような重厚な趣さえ感じられた。裏表紙を見ると、武士のデザイン担当者がカメリアとあった。俺が武士を手に取り、お会計に向かうと、そこには黒髪のロングヘアで、メガネ姿の真面目そうな女子生徒が一人で座っていた。そして彼女は胸にはカメリアと書かれた名札が貼られていた。俺は15年前の記憶を思い返しながら、俺はさつきさんの顔をじっと眺めた。その瞬間、文芸部の女子生徒と目の前にいるさつきさんがゆっくりと重なっていった。メガネもしていないし、あまりの変貌ぶりにすぐには気がつかなかった。でも確かにさつきさんからは、あの少女の面影が見え隠れする。あの時中山くんが武士を買う時、素敵な武士ですね、と、ベタ褒めしてくれたわね。文芸部なのに文才がなく、主にポスターや武士のデザインの担当だった私は、それを聞いて正直複雑な気持ちだった。でもあなたは、そんなに素敵な武士を作れるんですから、すごいですよ。だって俺は、この表紙を見た途端、武士がどうしても欲しくなったんです。って言ってくれたわね。それを聞いたとき私は、初めて自分を受け入れられたような気がしたの。
たとえ文才がなかったとしても、そういう面から文章に携わることができるかもしれないとの希望を持てたのよ。さつきさん。15年前さつきさんに言った言葉は確かに本心だった。いくら面白い文章が綴られていても、手に取る何かがなければ、人がその作品に出会うことがない。そういう意味で言えば、彼女は文芸部に欠かせない作品と読者の架け橋だったと、心底感じたのである。今ここで、彼女と一緒に仕事に取り組める奇跡に、俺は胸がいっぱいになった。さつきさんも目を潤ませて、再度口を開いた。あれから私は卒業してしまったけれど、妹が学校にいたから妹に頼み込んで、文化祭の時、文芸部の物資を買ってきてもらったのよ。そこで、翡翠春人というペンネームの生徒の作品に胸を打たれたのよ。でも妹は文芸部に無縁のタイプでね。翡翠春人が誰なのか知らないというから。翌年は自ら母校の文化祭に行ったの。そこで、翡翠春人のネームをつけた男子生徒を見つけたの。驚いたわ。だって私を励ましてくれた男の子が翡翠春人だったんだけど、私と同じ高校に入って文芸部にも入ったんだなって。嬉しかったな。思い切って話しかけようと思ったんだけど、友人に囲まれて忙しそうだったから、結局その時は諦めて、翌年もチャンスを伺って文化祭に向かったんだけど、もう会えなかったの。せめて名前だけでも知りたくて、他の部員に名前が中山くんということまでは聞いたんだけど、今回の連載の話の時にペンネームを聞くまでは、まさかあの時の少年があなただったとは気づかなかったわ。あなた、高校時代より背もぐんと伸びたし、体型もスリムになっていたから。なるほど。さつきさんが俺のペンネームを知った途端、今までの様子が変わったのには、そのような経緯があったのであり、彼女の言う通り、俺は大学時代に背が10センチ伸びて、同時に10キロ痩せた。珍しいパターンなので、気がつかないのは当然だろ。するとさつきさんは頬をあからめ、意を決したように俺に向き合った。今まで恋愛に消極的だったけど、中山くんがお見合いするって聞いたら、このままじゃいけないと思ったの。私、あなたのことが好き。中山くん、お願いだから、これからも私のそばにいて。あなたの文章をこれからもずっと読んでいたいの。普段はクールなさつきさんが、まさかこんなに積極的に迫ってくるなんて、思いもしなかった。俺も自分の気持ちを素直に伝えた。俺も、さつきさんが好きです。さつきさんは出会った頃から、俺にとって特別な存在で、あなたのそばにいられるだけで、俺は幸せなんです。ずっと私の心の拠り所であったあなたに、こうして受け入れてもらって、とても嬉しい。でも、やっぱりなんだか恥ずかしいわ。だって、今日は今までと違って、本音をぶつけちゃったから、なんだか変な感じ。そう言ってさつきさんが、白い方をさつきの花のように赤く染めていた。彼女には申し訳ないが、そんな姿も新鮮で、非常に可愛らしい。そのギャップに俺は目を見張り、ますます彼女から目を離せなくなってしまった。それから俺とさつきさんは正式に交際をスタートさせ、お互いに下の名前で呼ぶように。彼女のおかげで連載も順調だし、以前より報酬額もアップした。会社に就職して3年後、自分にようやく余裕が出てきたのもあって、俺は思い切ってカンナさんにプロポーズした。プロポーズに選んださつきをモチーフにした結婚指輪を見ると、カンナさんはおかしそうに笑っていた。こんなデザイン、よく見つけたわね。さつきをデザインした武士を見たとき、とても綺麗な花だと思ったんだよ。その時の感動が今でも忘れられなくて、ずっと形に残したいと思ったんだ。今も昔も変わらず、カンナさんが俺にとって憧れの女性で、まだまだ叶わないなと思う場面がたくさんあり、ある意味、彼女は俺にとって永遠に高嶺の花なのだ。だからこそずっと大切にしたいと思えるし、彼女に見合う男になりたいという気持ちをエネルギーに変換して執筆を続けられる。こんな愛し方もありなんじゃないかと個人的には思う。ありがとう。だけど名字は私も中山になるから。こうして俺たちは2年の交際を経て結婚し、今も二人三脚で仕事を行っている。あの日見た花の色が色あせることなく、それどころかカンナさんへの愛情は日に日に募っていくばかりだ。